はい、よろしくお願いします。今回は高校受験対策の詩集シリーズ第28弾をお送りします。で、今回はね、この10問やりますので、まずここで1回動画止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に分かんなかったり不安な問題があれば、今からね、自分が全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。じゃあ1回ね、画面下げますのでお待ちください。いくよ、よいしょ。ほっ、できてた。もうちょっとか、この辺だね。よし、じゃあ行きますか。で、問題の方は自分のね、塾チャンネルっていう、ホームページの方にもね、プリントアウトできるようになってますので、よかったらそっちも使ってみてください。概要欄の方にリンク貼っておきますね。では行きましょう。で、今回、まあ、いつもね、参考記録で自分がガチで解いたやつの、タイムを乗っけてるんですが、自分は4分32秒だったんですけど、1問ミスりました。で、どこでミスったかっていうと、3番ですね。ここでミスるっていう。はい。まあ、どうミスったかも言いますね。で、まず1番からです。で、まあ、よく出てくるタイプで、足し算と掛け算が入ってる。何を引っ掛けようとしてる？掛け算のね、こっちを先にやんなきゃいけないんだけど、足し算を先にやるっていうミスを誘ってます。この問題は。だから、そのミスに乗らないように、まず掛け算からやる。プラス3かけるマイナス3。ここを計算すると、マイナス9。つまり、マイナス4引く9になるから、これを計算して、マイナス13になります。じゃんじゃん行きましょう。で、2番早速分数ですね。ちょっと引っかかりやすいところの問題になるんですが、まず、3と5、分母がね、これを通分します。で、3と5なんで、15に、通分するんですけど、こういう問題は一気にもう分数の上に乗っけちゃった方が楽です。基本的には。で、まず、こっち側、5をかけますよね。15にするために。だから上にも5をかける。で、それを暗算で書いてしまった方がいいです。いっぱい書くよりは。だから5をかけると、まず 10x。後ろがマイナス5となります。で、右側は15にするために3をかける必要があるので、上に3を書く。だけど、かける。だけど、間違いやすい一番のやり方ね、やってしまうのは、3かけるからさ、9x でしょ。でも、マイナスがあるから、マイナス 9x。で、3かけるから、プラス3って書いて、これでミスるっていう。これが一番多いです。まあ、それを誘ってるんだよね。基本的に分数のね、この計算が出てきたら、引き算がほとんどです、受験は。模試とかもそうだけど。で、何をミスったかっていうと、この式ね、この計算するとき、ここカッコ必要なんですよ。ここ。つまりここね。そこだけ気をつけてください。だから、カッコが入るから、マイナスを配るんだよねって。で、そこまで分かってれば、マイナス配るから、マイナス 9x は合ってるんだけど、こっちもマイナス3になるの。こうやって。これが正しい計算方法。で、ちょっとこっち戻るね。答えね。そう、まとめると、15分の、上が、x でマイナス8だね。これで正解になります。まあもちろん15分の x マイナス15分の8で答えても OK ですけど、まあどちらでも OK です。で、俺がやらかした3番ですね。で、この問題なんですけど、自分はね、どうしても癖で、ルートの中を計算できる場合は先に直したくなるのね。だから例えば12だったら、これ、ルート12って 4×3 なんで2ルート3に直せるんですよ。ちょ、消しますね。2ルート3。プラス、18は 9×2 なんで、こっち3ルート2なんですよね。で、こう直してから計算したくなる。でも今回は直さない方がもしかしたら簡単かもしんない。まあどちらもいいんですけどね。で、こうなったら、あとはもう、これは公式が別に使えないので、全部掛けって、まあ、自分がよく呼んでる4回ですね。これかけるこれ。これかけるこれ。こっちかけるこれ。こっちかけるこれ。っていう感じで4回掛け算していく。で、それをやっていくと、2ルート3かけるルート3。これ大事なのかちょっと書いていいですか？これ意外と落としやすいんで。ルートって同じものをかけるとルート外れるんですよ。だからルート3かけるルート3って3になるからね。そうすると2かける3でこいつ6になります。最初の計算が。ルートは同じものをかけるとルートが外れます。で、次。2ルート3かけるマイナスルート2。これが、マイナス2。で、ルートの中身ね、掛け算できるから、ルート6になる。こことここね、今。で、次ここ行きます。3ルート2とルート3。これ計算すると、プラス3
ルート6。で、右と右、計算すると、ルート2かけるルート2。同じルートだから、ルート外れて2になります。で、3かける2で6。で、まあ、マイナスになるから、マイナス6だと。で、6とマイナス6、消えるので、こいつ、マイナス2ルート6と、プラス3ルート6を計算すると、これはルート6になる。だから、これが答え。なのに、自分は、途中式ここまでちゃんと書いてたくせに、6とこいつが消えると、ごめんね。で、あれ、ここも消えるじゃない？もしかしてゼロになる？これ、変わってる問題だね？みたいな。テンション上がって解いてたらね、かわ、消えねえじゃんっつって。で、間違った。ゼロって書いたからね。これ、ここ答え。そう。はい、やらかしました。っていうね、みんな気をつけてね、ほんとね。他のとこは何かしか見直しやったんですけど、ここは普通も気持ちよく解けたと思ってね、見直ししなかったんですよね。で、やらかすっていう。はい、じゃあ4番行きましょう。で、次、因数分解ですね。で、これはですね、因数分解、まず展開してから因数分解するっていう、ちょっと2段階やっていきます。つまり、まずこいつ、展開する。これ公式ね、展開すると、x2 乗マイナス 8x プラス16になります。これ今左側のここです。で、次、プラス2をこことここに配ります。分配法則ってやつですね。だから、プラス 2x マイナス4で、あとマイナス3、こうですね。で、こうなる。一回展開し終わりました。まとめます。x2 乗。で、マイナス 8x と 2x くっつくんで、マイナス 6x。16とマイナス4とマイナス3くっつけるとプラス9。で、綺麗になりました。こいつを因数分解してごらんっていう流れ。今回はね。で、そうすると、まあ、これね、まあ、普通に公式でパッて気づく方はそれでもいいですし、かけてプラス9、足してマイナス6になるのは、マイナス3とマイナス3です。マイナス3とマイナス3がかけてプラス9、足してマイナス6になるので、x-3 の2乗。これで因数分解、ごめん、終了になります。ごめんなさい、まあ、喉の調子がね、ちょっとあんま良くなくて、ごめんな。はい、では5番行きましょう。で、この方程式を解きなさい。こいつもね、見た目パッと見ちょっと厄介なんですけど、基本的には、この4番も5番もそうなんですけど、ごちゃごちゃしてたら、一回展開して綺麗にします。いい、左辺に全部持ってきてね。で、今回もこれまず展開すると、ここは公式で行きましょう。x2 乗マイナス 2x マイナス15。これ公式使いました。で、いかくか。これね、ワンちゃん泣いてんね。で、こうなると。で、左辺に全部持ってきます。まあ、イコール0にしたいからね。で、まあ、5x 持ってくると、マイナス 5x くっつければ、マイナス 7x。これも持ってくると、プラス24だから、プラス9でイコール0になる。で、こいつを解きなさいっていう。今、方程式解けたからね。では、二次方程式です。二乗が入ってるから。で、二次方程式の解くときの流れとしては、まず、因数分解できないからを先に考える。いい、こいつ。まあ、本当はその前に、くくり出しできないからも考えるんだけど、まあ、基本的には因数分解が一番優先。で、できないんですよ、今回。かけてプラス9、足してマイナス7のコンビがいないんで、うわ、因数分解できねえじゃん。じゃあ、解の公式いこうかなって。いいね。その流れに行ってください。で、解の公式使って解いていきます。そうすると、ちょっとここからスペースないんでね、書かないですけど、2a 分の、だから 2×1 で、2分のマイナス b だよね。だからマイナスマイナス7なんで7。プラスマイナスルート b の2乗。マイナス7の2乗なんで49。b2 乗マイナス 4ac。マイナス 4×1×9 ね。マイナス 4ac だから。だからマイナス36です。で、ルートの中身計算すると、2分の7プラスマイナスルート13。これルートの中身きれいにできないので、約分もできないからこれで終了となります。だから普通に結構ここだけで出題されて解の公式解けっていうだけでいいと思う。そういう問題も多いんですけど、ここのね、都道府県の問題はちょっとね、ややこしくって、一回展開してまとめて解の公式で仕留めるっていうタイプの問題ですね。だから6番のこの連立方程式もそうだよね。パッと見ちょっとめんどくさそうに見えるの。いい？で、何がめんどくさそうかっていうと、上の式がちょっとごちゃごちゃしてるだけなんだけど。だから、いつもみんなが解いてる形に直していきます。
で、どう直すかっていうと、まあもちろん第二法が好きな方は第二法でも構わないんですけど、自分加減法の方が好きなんで、まあ左側の 4x はいいんですよ。こうやってね。で、まあ 3y がいつも y が左に来てほしいんで、こっちに持ってきます。そうすると、マイナス 3y イコール、この5を右に持っていって、マイナス2とくっつけるとマイナス7になるから、こいつとこいつでやれば、まあいつもやってる。連立に変わるんだよね。だからそれで構わないんだけど、ちょっと一段階入るっていう。一回綺麗にしてごらん、自分で、みたいな。タイプの都道府県。ここはね。じゃあ揃えると、どうしようかな。y。まあ、x、y でいっか。じゃあ y 揃えるんで、まずこっち2倍しましょう。8x-6y、イコールマイナス14。下を3倍すると、9x+6y、3倍だから48か。で、足し算します。そうすると 17x イコール、34。17で割ると x イコール2ですね。じゃあこの式を、まあ、下に入れた方がいいかな。下に入れていくと、ここにね、x に2を代入するので、3×2 で6プラス 2y イコール16。2y イコール10。だから y イコール5。つまり、x と y の数字のコンビは、2と5ですよと。で、これで終了になります。まあ、いつも言うより、どんなにごちゃごちゃした連立方程式の問題でも、正解かどうかは確かめられると。この2と5をね、xy に代入して、左辺と右辺の数字が一致すれば、両方の式でね、一致すれば絶対その答え合ってるので、まあ、ね、時間があれば確かめてください。試験本番でもね。で、7番です。まあ、今回ね、ちょっとやっと、ちょっといいシンプルなのが来ましたけど、y イコールマイナス 3x2 乗、二次関数があります。x が1から3に変わります。その時、変化の割合求めなさいって言われたら、二次方程式の変化の割合は、ここ足して4だよね。このマイナス3かける。つまり、マイナス12と。これだけです。いいね、二次方程式の、変化の割合はもう超サービス問題なので、いいかね、x が1から3って言われたらそこを足して、x2 乗にくっついてる数字をかければ変化の割合出てきますんで、こうやってやってください。さあ、また長くなりそうですね。こっからちょっとね、めんどくさいの来ますけど。8番は確率です。1つのサイコロを2回投げる。で、まず、サイコロの確率で2回投げるって言ったら分母36ね。6636。まあ、これは絶対覚えましょう。サイコロ2個は36です。で、1回目に出た、まあ、ちょっとここがね、1回目に出た目ね、が、2回目に出た目の倍数になってる確率ですね。で、サイコロっていうのは樹形図が決定してるので、全部書こうと思ったら、まあ、1の時に、11121314156、2の時も、123456って。全部書いてもいいんですけど、受験の時には時間が取られすぎます。これもったいないので、サイコロは36って分母が分かってるので、どうするかっていうと、片方が1の時、これを満たすやつあるかなって考えるんです。で、今、1回目の目が2回目の目の、倍数になる確率なんで、1は1の倍数ですよね。いい？だから1の1は OK だと。いいね。1回目出た目の数が、2回目出た目の数の倍数だからいいんだね。1は1の倍数。で、次、1は2の倍数だし、1は3の倍数だし、1は4の倍数になってると。多分全部 OK なんでね。1は6の倍数。これが全部 OK。で、次からです。じゃあ2はどうかって。2は1の倍、2は2の倍数になってる。で、2は4の倍数になってて、2は6の倍数になってる。って言えば、こんな感じでどんどん当てはまるやつだけ書いていく。いいかな？じゃあ、スペースないちょっと、あのね、こうするよ。で、3は3の倍数で、3は6の倍数になってる。で、4は4の倍数。まあ、自分は自分の倍数になってるからね。なるんですけど、あとはないですね。で、あとはもう5は5の倍数で、6は6の倍数と。こうなる。で、全部書き出したので、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14個。だから、分母はね、36で決まってるんで、36分の14。で、約分が必要なんで、18分の7と。
これで終了となります。そうだね、右側はいけたんだね。ちょっと右行こうか、下の問題にかぶっちゃうわ、ごめんね。結局36分の14だから18分の7と入ってるよね。 OKOK、OK、って感じです。いいかな、まあ、最高で今回ちょっと倍数なんでね、若干めんどくさいというか変わった問題にはなってるんですけど、2つのサイコロって言ったら分母は36で、樹形図で解くときはそれに該当するもの、当てはまるものだけ数えていく。でそれ何個って数えたいからさ、っていう風にやると時間短縮になりますので、こんな感じでやっていきましょう。で9番ですね。これ多分ね、文章題苦手な方とか平均とかが苦手だとね、ちょっと手が出しにくい問題なんですが、男子が20人女子が16人いて、平均がそれぞれ X 点と Y 点。じゃあ、このクラスのテストの合計点何点か、XY 使った式で求めなさいっていう問題なのね。で、実はこれすごく簡単なの。答え自体は。そう、簡単。で、そのためには何を知ってる必要があるかっていうと、小学校で習った平均の公式をちょっと書き出します。ごめんね。で、平均っていうのは、分数使うと、平均ってさ、全部の合計を出すじゃん。出した後に個数で割るんだよ、数で。まあ、今回だったら人数だね。全部で3、5人で足して300点だったら300割る5するじゃん。5分の300。で、1人60点平均みたいな形で出すよね。で、これを、今小学校で習うんですけど、これをね、両辺数で割る、数でかけると、ちょっと公式が変わって、合計っていうのは、平均に数をかけたもので求めることができます。その全部の合計はね。だから例えば今回はクラスの点数の合計求めろって言われてるじゃん。じゃあ、男子の合計点いくつかなって考えたときに、平均は、何点だっけな。あ、平均 X 点か。X 点で人数20人なんだよ。だから、単純に X×20。さあ 20X だよね。これも男子の合計はすぐ出せる。で、女子も同じようにやって、平均 Y の人数16人だっけな ?14 人 ?16 人じゃない。ってなるから、女子の得点の合計は 16Y で出せます。じゃあ、クラス全体の合計点いくつって、当然男子と女子足したものがクラス全体の合計だから、20X 足す 16Y でこれで終了。となります。これね、数字かけてくっつけただけだから、もしかしたら勘で当たった方もいるかもしれないですね。っていう問題なんですけど、まあ、合計と平均の関する問題は結構出されやすい。例えば、この、俺がよく見かけるのは、このタイプもう一個先に行ってて、同じ条件でやるでしょ。やって、じゃあ、クラス全体の平均点。いい?クラス全体の平均点。これ合計点ね。平均点を XY 使って表しなさいの方がよく見ると思う。俺は。で、それどうやるかっていうと、クラス全体の平均点なんで、平均は合計を数で割りたいの。合計出したよね、今ね。こうやって。これを平均じゃないや、数で割りたい。で、数は今20人と16人足しゃいいから、36人なんで、これが、まあ2でね、2かな。4か。4で全部割る必要があるけど、やるか。割って、こうか。9分の 5X プラス 4Y になりますけど、これが、クラスの平均点。こっちの方がよく見るイメージ。個人的にはね。っていう感じ。まあ、ひとまずね、今回の答えはそれになります。で、ラストはちょっとボスですね。まあ、9、10はちょっと今回はつまずきやすいと思います。問題のね、流れから言うと。で、三角柱と三角錐があって、底面は相似で三角形、高さが等しいと。ちょっと気になったね。ね、これがめんどくさい。高さは同じなんだけどね。で、その底面の相似比が1対2なんだって。三角形の。わかると思うか。これもなかなかね、いやらしい出し方すると思うんだよね。相似比が1対2なのね。底面のね。下の面積の。じゃあ、その時に体積、三角柱、こいつは、こいつの何倍かって聞かれてる。いいね。
で、出し方なんですけど、まあ、自分は、底面、底面積と高さを文字を使って置きましたのが分かりやすいかなと思って。で、基本的にはちっちゃい方を文字で置いた方がいいので、こっちの方がちっちゃいでしょ ?1 対2だから。こっちの方が2ででかいからね。ここの底面積を S って置きました、自分は。で、高さは、まあ、両方同じなんだけどね。まあ、一応 H とか。まあ、こっちも H ね。ちょ、いや、はい。両方 H。で、ポイントなのは、掃除1対2じゃん。じゃあ、こっち S だから、あ、じゃあ2倍だから、こう、底面積 2S じゃんって言ってミスを誘ってるんだよね、今回ね。これね、面積こう 4S だからね。まあ、自分の図だとその4倍も言ってないけど。で、なんでかっていうと、まあ、これ掃除のところで勉強するんですが、掃除費が1対2だったら、面積比は2乗するんだよね。1の2乗対2の2乗だから1対4になる。体積比は3乗だから1対8ですね、今回だったら。なので、片方 S って置いたらこちら 4S になると。で、あとはもう普通にやってきます。三角柱の方。体積の求め方は底面積×高さだよね。だから、S×H、そのままね。だから SH で終わりなの。柱の方はね。で、この水。今回ね、ちょっとね、なんだ、使ったね、総計の問題が、三角水が漢字じゃなくてひらがなだったんで、そのまま水使っちゃってるんですけど、まあどっちでもいいですね。で、水の場合は、底面積×高さ×3分の1がくっつく。で、今、底面積は 4S。高さ H。で、3分の1をかける。だからくっつけると、3分の 4SH になります。中と水ね。で、この、こいつは、こいつの何倍って引かれる。これ、まあ、小学校でよくやるやつなんですけど、これは、こっち割る、こっちを押してください。こいつは、こいつの何倍って引かれたら、その順番。こっち割る、こっち。だから、今、SH 割る3分の 4SH と、これを計算すればいい。で、文字は SH と SH で消えちゃうから、約分で。で、残ってるのは1割る3分の4。で、割る3分の4っていうのは、かけるにすると逆数になるから、1かける4分の3。つまり残るのは4分の3。で、それが答え。っていう。俺なんか外でね、海浜回収の放送が流れてるけど。なので、4分の3倍が、今回の答えになります。いいかな?まあ、さっきも言ったように9番、10番はちょっと難しめとなってます。まあ、8番もちょっとやりにくいかなとは思うんですけど、まあ、サイコロの確率の問題はね、取ってほしいとこなので、できれば8番までは確実に。で、余裕があれば9番、10番の方もね、復習しておいてください。では、今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。勉強お疲れ様でした。今表示されている関連動画や再生リストから別の勉強に飛ぶこともできますので、よかったらそちらもご利用ください。またチャンネル登録や高評価していただけると励みになりますので、よかったらそちらもよろしくお願いします。ではまたね、次回の動画で会いましょう。お疲れ様でした。